せっかくお仲間がいるんだから、一緒に戦ってもらえばよかったのにね。つまらない対面にこだわって命を捨てるなんて、バカの見本がここにいるって感じだな。てめえの相手ぐらい、俺だけでも十分なんだよ。お前だけで十分だって？最高の冗談だね。痩せの里や会津での出来事を忘れたわけじゃないだろう。ああ、よく覚えてるぜ。だからこそだよ。この千歳様が二度ならず三度も同じ相手に負けるなんて、絶対に会っちゃいけねえからな。やれやれ、物分かりの悪いバカには困っちゃうな。お前ごときの相手で時間を無駄にしたくないんだけどね。一山烈火！これで終わりだ！なんだ、ただの間抜けかと思ってたら意外とやるじゃないか。こいつを持ってきておいてよかったな。持つべきものは仲間だね。後であいつに礼を言っておかなきゃ。うわっ！くそ！お前に一つ教えてあげるよ。相手の獲物が何なのかわからないうちから闇雲に切りかかる、そういうのはただのバカって言うんだよ。いや、ただのじゃなく、どしがたくて救いようのないバカかな。待ちやがれ！外がやけに騒がしいが、本当に千歳を助けに行かなくても構わんのか？へえ。ずいぶん信頼されてるんだな。仲良きことは美しきかなってところ。まあ
色は匂えど散りぬるおって言葉の通り、美しいものは儚く散るのが定めでもあるんだけどね。あれ？どうしたの？釣り上げられて殺される寸前の魚みたいな、最上級に間抜けな顔しちゃって。傑作だな、その顔。そのまま絵姿にして残しておきたいぐらいだよ。千歳とか言ったっけ？お前の仲間がどんな間抜けな面を晒して負けたのか知りたい？教えてあげようか。あれ？どうしたのかな？かかってこないのなら、こっちから行かせてもらうけどさ。千歳とその嫁がこのわしの身の安全を考えて動いてくれていた以上、ここで手を貸すのは無礼となるかもしれんが、それでも女子だけに戦わせるなど鬼島津の名折れじゃ。やれやれ、バカがもう一匹いたか。この子ネズミを守ったところで恩賞をもらえるわけでもないのに物好きだね。そうだよ、もう年なんだし、いつまでも若ぶって無茶しないで、そろそろ隠居した方がいいぜ、親父。遅くなって悪かったな、火を消すのに手間取っちまった。なんだ、追いかけてきたの？三度どころか四度も無様に負けに来るなんて、物好きどころの騒ぎじゃないね。さっきのは負けたうちには入らねえからな。少なくともどうやって爆発を起こしたのかは見破れた。さっきの爆発の時、どこかで嗅いだことがある匂いがしたんだ。それが何なのか思い出したぜ。ガキの頃、戦見物をしてた時に嗅いだのと同じ火薬の匂いだ。火薬を仕込んだ折り紙を懐の中に隠し持ってやがったんだろう。分かっちまえばどうってことねえな。まるっきりのバカってわけじゃないんだね。それを見破ったからどうって感じだけど。どうだって？決まってるだろ、こいつを見破ったってことは。例の見えねえ刃や壁のからくりを見破るのも無茶じゃねえってことだ。
最初は壁かなんかだと思ってたが、こいつは壁じゃねえな。切りつければたわむし歪む。ってことはつまり壁じゃなくて布みてえなものってことだろ。だったら こうやって刀で切り裂くこともできるってことだ。おとなしくしてりゃ命までは取らねえ。お前には姫を元に戻す方法を喋ってもらわなきゃならねえからな。へえ、慈悲深いな。感激で涙が出てきそうだよ。さすが各地を束ねる鬼の頭領だ。おのれ、なんじゃこやつらは。それじゃあ俺はそろそろ失礼させてもらうよ。あとはそいつらとゆっくり遊んでてね。待ちやがれてめえ。あともう少しだったのに。あいつらは確か徳川方の手の者だったよな。あの賊はどうしてここに来たんだ。さっきの密談の内容が気に入らなかったってことか。里のみんなに伝えといてくれ。しばらく八瀬の里には戻れねえってな。さっきの連中がもしまたここに来たら、親父たちだけじゃしのぎきれねえだろ。分かってくれよ。もう少ししたら国から援軍が来ることになってるんだ。その後なら里に戻ってじいさん方に詳しい事情を説明できる。だからそれまで待ってくれ。千歳、嫁さんを困らせるものではないぞ。ここのことならわしらだけで十分じゃ。
ああ、分かってる。ありがとうよ。うん、無事で何よりじゃ。お前の方はどうだったんだ？大変なことというのは何じゃな。国元の混乱であれば文を届けさせ側近の者に指示すればいいだけのことではないか。まあ半年も里に帰っておらぬし、一時帰国ぐらいは許すべきなのかもしれんの。千歳はああ見えて鬼としての自覚はきちんとあるからの。国元の騒ぎが片付けば戻ってくるじゃろう。お嬢、今日は疲れたじゃろう。そろそろ休みなさい。